こんにちは、安河内哲也です。さあ皆さん、結果戻ってきましたか？結果が戻ってきた時にその結果をよく分析することって大事なんですよね。さあこれからは結果を踏まえた上でどうやって勉強すればいいのかっていうのを考えてみましょう。さて皆さん、結果を少し分析してみましょうね。皆さんの点数を思い出してください。43点から50点までの方、いや素晴らしいですね。もうほぼね、通じる英語というふうに言っていいと思うんですけども、まあ簡単な文だったら流暢に話すことができる、でも複雑な文はまだまだというレベルですよね。もう43点から50点までの方は TOEIC スピーキングテストに挑戦してみると次はいいんじゃないですか。さて37点から42点までの方ね、これ簡単な文であればかなり日常のコミュニケーションの中で使いこなせるようになっている、ね、そういったレベルです。でイントネーションアクセントなんかも、まあ、通じる英語が使えるようになっているレベルですよね。次は、43点以上を目指して頑張りましょう。さて23点から36点までだった方、これね、身近な日常的な簡単な英語であればなんとか使えるようになってますね。まだね、複雑な構造の文はなかなかね、使いこなすことができていないので、これからは少し難しい複雑な構造の文も使いこなせるようになることを目指しましょう。はい、15点から22点までだった方、もう本当にね、簡単な短いフレーズは使いこなせるようにはなっているんですけども、まだまだね、文を連続させたり複雑な文を作ったりするというところはまだ身についてないかもしれませんね。だから目標ができてよかったじゃないですか。少し難しい文を使って日常の物事を表現したり、長い文を使いこなす訓練、これをこれからやっていかなければならないですよね。それではここで皆さんに問題なんですけども、英語が話せるようになるためには何をやればいいんでしょうか。英語を話すことなんですね。とにかく口を動かすってことが大事なんです。ピアノと同じですね。人の演奏を聞いていても、楽譜を読んでいても、楽譜を書いていてもピアノは弾けるようになりませんよね。やはり鍵盤を叩いて練習することが大事です。英語も口を動かすことが一番大事なんですね。スピーキングができるようになるためにはたくさん口を動かす、ね、もちろん音読も口を動かすことになりますが、やっぱりね、相手を作って喋る、もし相手がいないならば目の前に架空の幽霊みたいな相手を作って、その幽霊みたいな相手に話しかける、それだけでもいいんです。で、スピーキングの会話の本を使って練習するときも、相手がいるってことを想定しながら空気に向かってこう話しかけるように練習する、これが私はスピーキングできるようになるためにとても大切な練習方法だと思います。英語を話す機会、実はね、日本には結構溢れているんですよ。訪日外国人の数が過去最大、いっぱい外国人がやってらっしゃいます。彼らを案内してあげましょう。あとはオンライン英会話なんかっていうのもありますよね。オンライン英会話、非常に安価で今毎日英会話ができるような仕組みがいろんな会社から提供されてます。あと英会話カフェなんかっていうのもありますよね。そういうところに行って自分から積極的に話す相手を見つける、それが大事だと思いますよ。さてスピーキングの勉強方法について考えてみましたけども、ライティングはじゃあ次回考えてみましょうか。